からゆっくりゆっくりタイミング見ながら来て、できるかなできるかな、やってごらん。いいよいいよ。おお、押し押し押し、大丈夫大丈夫。いけ。普通に引くから難しいかな、やっぱり。できるかも。ちょっとチャレンジしてみよう。あ、両足ペダル乗せて待つ。ゆっくり進んでね、ゆっくり進んで、はい、ゆっくり進んで。いいよっていう時になったらスタート。ちょっと早いんじゃない？ほら、